ポチッとな。はい、皆さんこんにちは、マイクです。今回はですね、まんまる小金のガチャガチャダンゴムシをの開封レビューをしていきたいと思います。こんな感じでですね、こう紙が入ってまして、ダンゴムシの遊び方っていうふうに書いてあるんですけども、開けた時にはですね、手足をですね、手というか足というか、あと触覚ですかね、今度広げてあげて、とてもねリアルに作ってて、こんな感じですかね。ピント合いますかね。こんな感じになります。で、このまんまる小金ですけども、これはもみじ色ということでですね、もみじの色をですね、再現している、そういう まんまるダンゴムシになりますね。まんまる小金じゃないですね、すいません。まんまるスイングダンゴムシですね。でキーチェーンがついておりますので、ここでぶら下げて、何かぶら下げておくということですね。ちょっとグロテスクですけども、こんな感じになりますね。で、丸くするときには足をこう折りたたんですね。折りたたんで、で口についているとこと穴とお尻の方についている突起用の部分をこうくっつけて、カチッとなるのかな、カチッとなるのかな、ここはこうなりますね。これでロックされましたので、これで普段はこう丸くなってます。で開けるときにはもうこれをパカッとして、触覚と手足を広げてあげるということですね。すごいですね、手足が柔らかいですよね。柔らかいゴム使ってますね。ゴムみたいな感じですね。これもプラスチックの一種なんですかね、ちょっと分かりませんけども、ゴムみたいになってます。でお腹の方はですね、硬いですけどもプラスチックですね。で甲羅の素材もですねプラスチックなんですけども、これいずれもですね、違う樹脂で作られてるような感じですね。こんな感じになりますね、お腹はね。こういうことですかね。で、こちらはカラス色なんですけども、カラスの羽で塗れば色という色らしいです。これもガチャガチャでこのままコロコロンと出てくるわけですね。でこれは未開封品なんですけども、こういう感じですね、ビニールコーティングされてます。こんな感じですね。これが1個500円、結構高いですよね。で全色揃えるとですね、今回の第4弾っていうんですかね、は、第5弾ですか、第5弾という、第5弾じゃなくて、まるまるスイングとしては第2弾ですかね。それが6色あるんですね、全部で。で本体が ABS 樹脂とポリプロピレンとポリプロ VC って書いてある。って書いてプレート P、 プレートはプレート PP って書いてあるんですかね、うん、
それぞれですね、違った樹脂でできているってことで、かなりコストも上がっかかってるのかなって気がしますね。これもですね、メルカリとかでの高い値段でですね、結構取引されてますね。ということですね、今回はこの丸々スイング、ダンゴムシ丸々スイングの開封レビューをさせていただきました。それでは今回はこれにて失礼いたします。ご視聴ありがとうございました。マイクでした。